んにちは、いつもありがとうございます。ワルソネコのコペです。どうもお世話になります。ワルソネコのタックスです。久しぶりになんか純然たるワルソネコラジオと言いますか。そうやね、もうもうそんな感じでやらせていただ、アニ文字なしで、そうですね、やらせていただきます。で今回、まあ、先にお題一通り行くんですけど、ね、うん、何を話すかをちょっと先に、まずなんかこうお買い物のイベントが終わったことで、イベントありがとうございましたっていう話 と、うん、とあとあの4567人なんかこう登録者、で次どうするかっていう話、うん、をさせていただくのと、まあ、それの何、うん、プレゼント企画なのか、うん、それともアンケートとか、それがねちょっと YouTube の規約に関して関わるとこかな、これは。そうですね、うん、あとはなんかこう質問で一時よくあったので、有名作家さんを教えてほしいって言われる話に関してちょっとお話しさせていただくのと、あとはあれか、ピピロッタの靴の話ですね、うん、まあ、これおまけ的な感じですけどね。だから今回はまあイベント3つ出た分の振り返ってと、はい、1年間のイベントの話か。そうですね、それと、まあ4567人のチャンネル登録の分行ってプレゼント企画がどうすんのっていうと、うん、であとは YouTube の規約が変わったことと、ね、まあ、ちょっとあったそれに、それと質問が2つぐらいか。そうですね、うん、まあ、そんな感じで行かせていただきますので、よろしくお願いします。お願いします。まずはイベントの話からさせていただきましょうか、はい、12月1日にドールズサンクチュアリ岡山の方でありましたんですけど、はいはい、それが終わったのでもう今年のイベントが全部終了ということになりまして、やっとまあ1年間通してのイベント、今回3つ行ったかな。そうですね、うん、春に大阪でか名品市出させていただきまして、で今年はあの東京にブライスコンベンションも行かせていただきました。で岡山のドールズサンクチュアリで、いつもだったら例年だったらなんか名品市とサンクチュアリがあって、サンクチュアリはちょっと前にワンダショップさんに納品してからぐらいの感じのリズムなんですけど、ワンダショップもうちの中でイベントやね。そうですね、うん、でまあ今回はブライスコンが間に入ってきたという感じで、これはまあなかったことやけどね。そうですね、うん、なんかブライスコン3年前やったんかな、前が。あ、そうそう、中野であったやつ ね、もうそれ以来だったので、うん、もう本当久しぶりで、ね、いろんな出会いがありまして楽しかったんですけど、うん、まあ、ちょっと振り返り行くとしたら、まず大阪からか。はい、部屋の三部作がここで反省しまして、ああ、そうやね、初めてエレベーターを、はい、もう三部作いきなり全部持っていったんですよね、うん、だからなんか行ってる時に手すりが吹き飛んだりとかいろいろしましたけどね、まあそういうのもありながらも初めての起動なんか無事に終えて、うん、結構たくさんの方楽しんでいただけたので良かったですね。本当ありがとうございます、うん、次がまあいろいろあって、ブラコンが、はい、何月、10月か、10月でした。まだ結構最近なんですよね、はいはいはい、でこの時にやっぱりエレベーターを持っていきたいということで、うん、まあとりあえず2つ持っていこうっていうんで、まあ、やけどちっちゃくめっちゃかしながら運びましたけど、まあ、壊れるし、うん、壊れましたし、トラブルも1回あったりはしましたけど、タクシーのうんちゃんがおかしかったわ、まあ、それは構え、あれはまあしばらく語り草になりますけどね、うん、まあそんな感じで行かせていただいて、うん、まああの動画見てますっていうなんかお言葉をたくさんいただきまして、本当ありがとうございます。お名品一の時からなんかずっと、そうですね、やっぱなんか1年以上続けとったら、もう何年続けたの、2年か、2年半ぐらい、半ぐらい、いやあんまり数えてないんよ、うん、そうですね、まあ、こうやって続けてる中でかい、なんかいろんな方に声かけていただけるのが本当に嬉しいのでありがとうございます。で岡山のドールズサンクチュアリはもうこの3部作全部お持ち込みということで、なんかイコロンコもねいろいろ声かけて、はい、あのいろいろなんかこうプレゼントをいただいたんですけど、はい、もう帰る途中に結構食って食べてしまったものが多くてそうなんかそうそう、お菓子たくさんいただいて本当にありがとうございます。いやね、あのお昼抜いて食べてます普通にそう、やっぱりイベントの時ってなかなか間でか食事取るって大変なので、そうそうそう、結局なんかこう手が汚れないお菓子とかでか済ますことが多いんですよね。そうなんよ、だからなんか変に食べて会話するから、うんうん、なんか匂いが出てもちょっと悪いやん、ね、肉の匂いがとかちょっと避けないとね、やっぱりその会場の中で一応飲食禁止になってるやん、まあ、水は黙ってみんな飲んでるけど、ね、なんかあの岡山とかはなんかディーラーさんの方のスペースの中で食べる分には OK とか、OK、そういうルールやったんですよね。やっぱりなんかな、後ろでな、ね、チンしてきたカレーを食べるわけにはあかんやん焼きそば食べて匂いが、焼きそばの匂いがするとか、なんか悪さ猫のとこって縁日みたいな匂いするよなって言われたらそれはたまらんやんか、うん、あとおにぎりにしたってかい、なんかあの味付けの海苔でかいベタベタしてしまったら後でドール触るとき困るんですよね。そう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 、結構何よ、あの塩振りかけとるやつとかパラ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 落ちるんな、あれも申し訳ないので、うん、結果お菓子になるっていう、あれなんかビニール系触ったら指紋つくしな。そうで、うん、私たちも大体なんか走るやつなんかプチを大量に持ってったりとか、そうそうそう、そういうのでかお菓子が飛び交うっていう、うん、あもう飴でまずなんか、うん、腹の空腹を抑えるやなあまりぐきゅーってなるのもかっこ悪いですからね。そうそうそう、間でかもこもこもこって感じでチョコレート食べてたりとかね。そうそう、あとはもう帰りの車の中で、うん、あのさっきもろたあれ取ってとか言ってで、はいとかでもこもこもこって食べてアルフォートがありがたかったりするんですよね。いやアルフォートも他の分も結構食べしね、あのミレービスケットも食ったし、ね、結構いろんなものを食べさせてもらってありがとうございます。あのもちきちのせんべいもバリバリ食ってるし俺食べてます。そう、なんかこう今回なんかあのパン一斤いただいた、パン一斤あれ美味しいよ、あれめちゃめちゃ美味しかった
ですよね。うちの子供もめちゃ食ってる。最近ずっとパンやな。そうですね。なんかパン普段そんなになんか喜んで食べんのか、なんか黙って文句言わんと食べてるわ。うちの子な。で結構何、うちの子って6枚切りでなかったら怒るやん。そやけどあれ4枚切りの厚さで切って出しても、これは美味しいねって言いながらパクパク食べるんだ。ふわふわだねって食べよりますよね。そうそう、まあそんな感じでか、いろいろありがとうございました。他にもあのいっぱいいただいても、あの、ね、ほぼ食べてますんで、もう、ね、もうだいぶ減ってきてるんで、そう、次これ開けようとか言ってから、ね、そうそうそう、まあそんな感じでか。 あとはあの岡山のイベントなんやけど、はい、当日の朝か、はい、そのまあ香川県から他のお客さんが来てる時あったんやけど、はい、なんか電車が止まっとったな一回。あ、なんか10時頃電車止まってたらしいですね。そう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 、なんか車がなんか何を踏み切りかなんかで事故取ったかなんかで、なんか事故したかで、だから橋を渡って来れなかったことがおられるっていうのを後から聞きまして、そうそうそう、これもう間に合わんからええわ言って行くのやめた人がちょっとおったな、ね、あれはちょっと気の毒でしたね。後日また店に来て ね長いことオートバイの話をしました。そまあね、そうやってか教えていただけるの本当ありがたいんでね。そっか、橋渡るときってもうあれしかないからなとかいう話をして。そうやな、もうもうフェリーってないの、もうなくなるんかな。は、宇多国道フェリーがなくなるんでしたっけ。なんかなくなるよったな、ねえ、うん、もうそうなってたら他に手段ないですもんね。そうやね、本当になんか車で高速側に乗るしかなくなったりとかして、車電車もその2とか、うん、あとはもうね、飛行機やるともちょっとそれは現実的じゃないからね。そうですね、うん、まあそんな感じの岡山やったんですけど、まあ、あとはイベントといえば、ね、イベントかって言われたらイベントじゃないかもしれないけど、俺の中でイベントで、はい、さっきも言ったけどワンダーフロッグのキノコ祭り、ね、キノコ祭りまだ開催中ですからね、うん、クリスマスまでやってますので。それだけこれね、毎年毎年うちらな、はい、あの他のイベントは行って目の前でこう自分のものを買っていただいてるやん、はい、で商品がいいねとかこれ、うん、見たかったんよとかあるやん部屋とか、うん、だけどワンダーフロッグの分ってうちら現地に行けんやん。あ、そうなんですよね。過去に1回だけ行ったことありますよね。7年前かな。もう結構なりますね。子供が生まれる半年前。もう何年も前です。何年も前です。妊娠はしてなかったか。してない、してない。あの時に高速バスで行って、ガッタガタ震えながら行ったんよ。うん、そう、高速バスの乗り場がなんでかわからなくて窓閉めてくれんのな。あの時寒かったですね。まあ、それはかまへんけど、ほんで行って、うん、自分たちのものが飾られとるとか売ってるのを見てから、うん、あ、よかったとかなるんやけど、うん、そのワンダーフロッグのキノコ祭りってうちらやっぱり意見や。なかなかね。そうそう。ほんで、うん、自分たちの商品が、はい、あの本当に売れてるかどうかが分からんからものすごく不安なんだ毎日。そうですね、なんか岡山同じ日になんかあの東京はアイドルされてたみたいで、その時になんかオフ会で集まってた方が写真撮って送ってくださったので、うん、ワンダの服着せてくださってたなって。そうそう、今回の新しい分買っていただいて、ね、本当ありがとうございます。この前も SNS ツイッターの方で見たんやけど、はい、なんかあの何紅葉がちょっと一人、ね、落ち葉というか森の音楽隊 みたいな雰囲気で撮ってくれとんがあって、ね、ありがとう、ほんま今回買ってくれたんやけど、やっぱ買ってくれる人っておるんやと思いながら。そう、だからあのキノコ祭りってその後買ったよってか SNS で上げる方意外と少なくて、うん、だからどうなってるんやろうってかすごいドキドキするとこあったりするんですけど、なんかたまにな、うん、あのワルソネコさんの今回全部完売しました言うて、うん、なんか1週間以内にメールが来る時もあったら、うん、なんかそのキノコ祭りが終わって1ヶ月ぐらいしてから、うん、全部完売でしたよって言ってくれたりするんやけど、うん、それ分からんのやって。それまでなんかすごい緊張してたりするんですよね。なんか1ヶ月ぐらい経って売れましたよって言われるんやけど、うん、その売れましたよが、うん、あの初日になくなりましたって付け加えてくれとったりとか、うん、初日に売れたんやったらなんか1ヶ月経って言われたらなんかもうその間売れてないんか思って、ね、なんか悪いことしたなと思うけねえ、その辺はいろいろあったりするんですけど、たまになんか何をお客さんのふりして、うん、まだワルソネコさんの服ありますかとか聞いてやろうと思う時あるんだ。不安すぎて過去悪い過去悪い。だって自分のとこ商品渡しとるのに、うん、なんか売れてのうて場所だけ取っとったら悪いやん。それ申し訳ないですね。申し訳ないよ。ただでさえ過去がでかいのに。そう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 。それ思ってしまう時はありますね。あの、うん、いつも心配なんよ。ねえ、もう気にしいですからねこの辺は。ほんでなんか昔のキノコ祭りって、うん、期間が終わったら、うん、売れ残ったアイテムは通販に上がるっていうのがあったんよ。あ、昔はありました。昔はあったんよ、うん、今はないんですよね。もう今もうなくなっとって、はい、売れ残った商品は通販に上がるって言われたらなんかこの時自分たちの商品が上がってたら申し訳ないと思うけ、ものすごく手間かけるわ思ってしもてね。わざわざ写真まで撮ってネットにアップして、ね、値段つけて、うん、はあ、なんか申し訳ないなと思うけ、ね、ネットで売ったらまた手数料やらないやらかかるのに気の毒で、悪いなと思ってしまうよ毎回毎回、うん、まあそんなんも思いながらですけど、またなんかワンダショップさんなんか行かれた方おられましたらなんかどんなことでもいいんでちょっと聞かせていただけたら嬉しいなーなんて思いますね。健三さんのその展示しとる空間とかやっぱ面白いから、うん、展示面白かったようだけでもね、うん、私たちは楽しい。いや他のあの行ってみたら面白い。あそこやっぱ季節感あるイベントやから、うん、はい、うん、と思うよ。ここからクリスマスに向けてまたなんか、うん、作家さんのなんか服とかも増強されていくと思うので。そうやね、ワンダーフロッグって一応全部ストーリーがあるから、はい、それおもろいんよ。うん、うん、そうですね、最初からなんかこう
なんか仕事の設定とかがついてきてたりとか、そうそう、そういうの面白いですからね。結構ね、動物人形好きな人は結構いけるんちゃうかな、うんうん、面白いですよね。面白いからな。で、何気にあのスタジオウーの、うん、まあ、ヒトラーが、はい、やっぱり昔プチプライスの本のに関わってたりとか。あ、そうですね、あのワンダーショップの斉藤さんはプチプライスのなんかムックの編集されましたもんね。一応ほんで健三さんも昔プチプライスのコラボもやっとるし。そうですね、うん、あとやっぱりなんか周年イベントの時には作品も提供されてましたもんね。そうやな、表参道でやっとったとか。そうですよ、その時は毎回ありましたもの。まあそんな感じでかね、少し少なからずブライスの方とも縁深いというか、そういうところありますのでね、うん、まあ、でもまあ今年のイベントはまあこれで、そうです ね、 ね、これで、まあ、各所でやっぱり何を声かけてくれたりとか、うん、なんかこうねプレゼントいただいたりとか、なんか申し訳ない、ありがたいな、動画の感想とか、うん、いつもなんか見てますって言って、そんなんやって見てないんやろってこっち言うけど、うん、結構ちゃんと見とるし、あ、すみませんでしたっていうのが申し訳ありませんっていうのがよくあったりしましたね。いやでも何よ、ただのおっさんとおばはんやでこの前もなんか岡山で俺準備しとったら、うん、こう荷物持って歩くとき、あ、ワルト猫さんですね、あ、そうですって、あ、ワルト猫さんや、みんなみんなっていう話になったけど、いやもう人間が服着て歩いてるだけやから心配すんなっていうのがもうただのおっさんやよね。いや、まあぶっちゃけ言うたらそうなんですけどね。いや、本当そんなもんやって、うんうん。まあ、あとはあれですね、あのブライスコン東京の時と、あの、うん、岡山サンクチュアリの時なんですけど、あの、はい、タイニーカントリーさんのスチパン服とか、 そう、あと虹色ドロップさんのスチパン服とか着せて持ってきてくださったの、すごい嬉しかったんですよね、うん、まあ、どっちもうちに、ね、縁があるというか、ね、そうですね、うちの周年イベントの時とかに服もなんかこう提供していただいたり、提供していただいたりとか、そういうのがあった作家さんばかりなんですけど、うん、あのスチームパンクの服絶対この部屋で撮りたかったんですよっていう方がいっぱい来てくださって本当にありがとうございます、うん、私たちもなんかこう服見てかいなんか、あ、これは虹色ドロップの M 子さんやねとか、タイニーカントリーさんとかマユさんやねとか言ってかねて、うん、そう、なんかご本人も気さくな方でとかいう話ができたりして、もうそういうのも嬉しかったんですよ ね、 ね、うん、なんかお二人ともなんかこう何度も会ったことがある作家さんですけど、うん、また会いたいなとか言って思い出したりして、なかなかやっぱ距離が ね、 ね、うん、そうですね、もう本当関東と四国って言ったらどうしても距離がね、まあ、飛行機でねやっぱり2万円近く払って行って帰ってきて4万円なくなるから、ね、うん、正直タイニーカントリーさんとかはなんかあのアイドルがあったらなんかこう全国飛び回ってるから、九州方面とかも行ってたりするから、うん、それこそなんか広島の時によっぽど行こうかと思ったんですよ。私イベント出るも分かっとったから、ね、どうしようかな、これ今からなんかだけあの日ね撮影かなんかあったんよ、ね、うちら、そう、だからなんかこう終わってで11時でそれから空いたらどうやとか言って帰って、そう、コペ一人で行くって言ったら車か、うん、まあな、電車で行くしかないやん、まあ、新幹線でしょうね、それで行って間に合うかどうかわからんのな。まあ3時は間に合うけど3時ではなっていう話になって、ちょっときついよなっていう、うんうん、まあそんな話したこともありますけど、まあそんな感じで、まあ今年のイベントがこれで終了で、うん、まあ、本当やっぱりね、なんかありがとうございますとしか、うん、もう本当になんか服全然足りなくてごめんなさいっていうのもあったんですけど、作るスピードがね、そう、なんか、うん、私の作るペースがなんかそんなに早くないっていうのをプラス、なんかどんどんなんか縫い付けるものが増えていって一着にかかる時間が増えていくというか、まあ、あとはやっぱりなんか時期的なもんやな、うん、今回やっぱり大阪の名品市は、大阪の名品市は意外にゆっくりできたんよ。そうですね、もうやけどやっぱりね、うん、ブラコンとサンクチュアリがやっぱりこうどうしても季節から10月、9月、10月に準備せないかんや。そうですね、なんかこう10月、11月のところになんかその間にワンダショップさんも入ってきてかい、なんかギュギュッと詰まってしまって、でその間ってちょうどうちの仕事の写真の方が、うん、もう運動会が、そうですね、だから出張撮影もいっぱいあるので、そうそう、ほんで運動会終わったと思ったら今度秋の遠足なんや。そうで、なんか七五三ついてったりとか、そうそう、消防見学ついてったりとか、この前音楽会があって、うん、で音楽会が終わったら生活発表会かありますね、そこからまたビデオ撮影とかあるから、そう、ここからなんかクリスマス発表会になっていく時期なんですよね。だからもうこれでもう本当になんか終業式ギリギリぐらいまでずっと写しが、うん、毎週何かはあるっていう時期になってきますね。明日もねサッカー教室取りに行って、そう、俺は俺であの消防署の方の見学に行かないかんのや。そうなんですよ、だからそこも被ってきたりとかするので、そうそう、まあ寒空の下頑張ってきますけどね、うん、たまにだけこの消防見学とか発表会行くんやって話しとったら、うん、自分とこの子供なんやと思われとんな。あのこれ仕事で行ってるんで全部あの もううちの子はなんか小学校なんで、うん、そこまでないんですけどね、まあなんか幼稚園についていく、うん、保育所についていくがいっぱいなんですよね。そうそう、幼稚園保育所はずっとあるな、ね、うん、細かい行事がいっぱいあって楽しそうですよね。でも、ね、うん、ここからは今度は次はそうですね、もうあと次の話も行きましょうか。 あとはあれやな、そのチャンネル登録についてやな。チャンネル登録、ああそっか、あの今回チャンネル登録者がなんか4567 4567いきました、うん、40は縁起が悪いから4567にしますって宣言してたんですよね。昭和の人間なんでもうこんな数字ばっかりですっていうか、はい、もうこれで会員なんかいつもやったらプレゼント企画すぐするところなんですけど、これがねまず1個目の理由を言います、はい、まずこの季節やっぱりうちんとこワルト猫の分って言うたら、はい、はがき
はい、でまずここからね、あのはがきの、まあ、事故が多い。そうですね、だからなんかこう年賀状とかで郵便物が増えたりとか、うん、荷物も増えてる時期ですから、そうそうそう、郵便事故が起こりやすいので、うん、はがきが行方不明になるっていうのをとにかく避けたいと。そうなんよ。それがあるので、まずやるとしても年明け、うんうん、だからできたらもうその年賀状が飛び交うのが収まる1月半ば、まあ、10日あたりぐらいから考えていこうかっていうの方がいいなということに、うん、で、うん、でこっからなんやけど、 YouTube の規約が変わって、はい、そのなんていう、うちはしてないんやけど、うん、よくなんかプレゼント企画とか、はい、なんかアンケート企画とかで、はい、あのグッドボタン、チャンネル登録お願いしますってあるやん、うん、ありますこのプレゼント企画に参加するなら、グッドボタン押してチャンネル登録してください、はい、そしたら、応募資格があってとかあるけど、うん、うちはハガキなんよ、うん、なんかそんな全然関係ないんですよね。関係ない。でもうちのとこって確かチャンネル登録とグッドボタン押せって多分一回も言ってない、まあ、だけネタで言うた時あるで、全然これ言わんのよなとか、はい、うん、だけ何よ、あの動画が良ければグッドボタン、うん、気に入ればチャンネル登録、あの何よ、うん、ストレス発散でバッドボタンでも押しとけって言うたことある。それは言うたことあるや、ストレス発散にバッドボタンでも押しとけっていうか、あれはちょっと楽しいですよね。楽しいけん、うん、それはまあかまへんだけど、うん、はい、多分プレゼント企画の時にチャンネル登録とかグッドボタンうちは強要するの嫌いなんよ、うん、それは全くないですから、うん、それはもう嫌なんで、うんうん、でまたうちのとこはがきでやっとる分のおかげっていうのがあって、はい、やっぱりね、なんかこうとチャンネル登録の仕方がわからない、うん、で俺もこの前、はい、あの何ワルサネコの携帯新しいなったやん、はい、スマートフォンであれで、うん、あそれ YouTube のチャンネル登録よんとか、うん、そのアカウントこっちも取っとこう思ったら、うん、見れるやん、ほんだらどっか行った時、はい、ほんであじゃあもう一個新しくあの、うん、Google のアカウント作ってワルソネコの業務用のアカウント作っとこうもでやろうと思ったら、うん、こんなにめんどくさかったよ、もう今やめたんですよね、結局途中でやめたよ、もう登録するの心折れたんですよね。そう、これめんどくさい、やめよう言って。そうか、おっちゃんでも心折れるんやから、なんか5年配の方が大変ですよね。いや、 やっぱりこう60以上の方とかもおるやん、うん、50代の方とか、うん、もういっぱいおるんよ、うん、だから確かにこれってめんどくさいよなっていうのが、それは出てきますよね、うん、それ考えたらやっぱハガキでやるんがええなと思って、うん、だからなんかハガキっていうところは変えたくないし、そう、あのアンケートの要素もなんかちゃんと入れていきたいし、そうなんよ、これアンケートが毎回毎回好きなんよ、うん、そう、これがいつも私たち楽しみでね、だからなんかこう、まあ、そっち側を強く押すいう意味でもなんかこうハガキというか、うん、この手紙形式はやっていきたいんですよね。まあ、はがきを出す日にちをちょっとずらすっていうことと、うん、まあ、それにまあ準じて、それに続いて、うん、プレゼント企画の開催の期間を来年に多分すると思います、はい、まあ、その来年にするでも5月にするとかもっと遅らせることはないけんね、まあ、1月ぐらいにはやると思います、うん、でそれと初めに言ってた YouTube の規約、はい、でこれがねなんかいろいろ変わって、うん、なんていうの、あのなんか子供を守るっていうことで、はい、まあ、一応ちょっとなんか子供からデータを吸い上げるってことはまあダメっていうことになってるんよ。なりましたね。まあ、YouTube 側とか TikTok 側ももう本当何千億何百億とかも、うん、まあ、逆は知らんのは1000か100か分からへんけ ど、うん、めちゃくちゃ、まあ、要するにもう1億円以上払ってるわけや、ね、10億とか100億とか、うん、でその罰金も払ってやってて、はい、それはもうもちろん子供を守るためやったら何でもやりますよとなるけど、うん、ほんでそれに対して、うん、まずなんか子供向けのチャンネルは全部ダメって、ああなりましたね、うん、だからうちは別に子供向けで作ってないんで、うん、だから別に今のとこかかってないんですよね、うん、そうそう、あのうちのとこで子供向けの動画っていうなんか判断されるようになったらしいな、うん、あ、うちのとこの動画は一本もなかったんですよ、うん、うん、それは子供向けに作ってないからね、まあこんな喋り方しておりますからね、あのこびた喋りすくん嫌いやから、うん、まあまあ、あと意外なのはやっぱこの前言った通り、あの何を、ネジを抜く動画、あ、うん、舐めたネジを抜く動画、あれだけはなんか不適切になってわけわからんっていうのが、うん、まあでもあれも申請したら一晩のうちに取れましたからね。一晩、まあでも24時間以上はかかったかな。ああ、そうですね、うん、けどまあなんか、あ、なんか間違いやった、ごめんごめんみたいな感じの流れになりましたよね。こっちもね、わざわざ人が見て審査するって言ったら、うん、ありがたいなというか、うんうん、まあそうですね、まあそんな感じで、そんな感じでその分の規約の中にもう一つ、うん、チャンネル登録の数字、うん、そしてあとグッドボタンの数字、高評価ね、うん、あれをこうプレゼントによって歪めるようなことをするのはダメっていう禁止行為の中に入ってしまっとるな、うん、そうなんですよね、うん、だからなんかこうプレゼント企画ってかドーンって出したら AI が判断してかこいつなんかあかんことしてるってかになんかこう化粧と蹴られる可能性があるというか、でまたうちの場合は、うん、チャンネル登録とグッドボタンを強要したことがないんよ。ないですね。やのにプレゼント企画をやったら
なんかプレゼント企画自体がダメっていうことになってるらしいよ、うん、なんかそれに該当してはいかんので、そうそう、ちょっと考えないといけない。あくまでアンケート企画っていう形でやって、うん、そこになんかこうプレゼントが付随する形にするかなっていう流れに、だからまあ抽選で、うん、まあ、1名の方にあげますで行くのがええんかなっていう、うん、そうやね、まあ、ネオブライスを今回は多分まあネオブライス1体ぐらい渡すと思うよ、うんうん、まあ、その他は分からへんけど、うん、まあ、とにかく何かしらの形でネオブライスは1個出そうか、前回が服だったんで、うんうん、今回はブライスちょっと前の子を出そうかなっていう話にはなってるんですよね、まあ、今のところあれかなということが、うん、あれかなっていうのは、うんうん、まあね、だからまあチャンネル登録の分のプレゼント企画っていうのは、はい、約束は破るの嫌いなんでやります、やります、うん、だからまあ形は変えるかもしれない、うん、なんかなんかこう、あのタイトルでかアンケート企画とか言い出したらなんか見逃さないようにお願いしますってとこですね、まあそんな感じでいくと思います。次はなんかちょっとした質問、そうですね、これなんか秋頃とか夏の終わりぐらいに多かったかな、ね、大阪の名品時の時はこんなこと聞かれんかったんよ、そうだから、あのブライスコンの前ですよね、ブライスコンの前にやっぱりよく聞かれたんですけど、はい、うん、有名作家を教えてくださいとか、有名作家をリストアップしてからになんかまとめて動画で紹介してくださいとか、はいはい、そういうのがあったんですけど、私たちしなかったんですね、これに関しては、これに関しては質問は返せなかった、うんうん、でこれなんでしなかったかというと、うん、有名作家だけを見に行くっていうのはちょっと違うなっていうのと、うん、あとみんななんか有名やから好きなんじゃなくて、なんかこうやっぱりそれぞれみんな服の好みあるじゃないですか、だからそれをちゃんとなんか自分たちの目で見て選び取ってほしいなっていうのがあったので、うん、これはもうちょっと申し訳ないんですけどお答えしなかったんですね、うん、だからまあそういう理由は書いてちゃんと何をしないっていうふうにやっとるんやけど、うんうん、うちが思うことはちょっと言うで、どうぞどうぞ、まず有名じゃなかったら見に行かないっていうのはちょっと違うと思うよ、うん、だから何を最近の分でちょっと古くて、うん、例えば古くて悪いんやけど、カメラを止めるなっていう、あー、カメ止め、はい、うん、だけど、はい、あれ有名だから見に行ったんちゃうよ、初めに行った人って、そうですね、で次紹介されたあの映画めちゃくちゃおもろいから見に行って、えどこでやってんの、イオン、いや違う違う、あれ単館上映やねん、初め、えそんなどこにあんの、いや何々の映画館、ああの70人ぐらいしか入らんとこ、そうそうそうとか言ってなって、うん、でそれでちょっとずつ、まあ、人気がいて全国区になったみたいなのがあるけど、ありますね、でも初めの方に見に行っとった人が一人目が見に行って面白かったから紹介して、それで数珠つなぎになっていくの口コミで、はい、本当のこの SNS のおかげっていうのもあるかもしれんけど、うんうん、まあ、拡散力は昔と全然ちゃうよ、 あれって見に行ったのは話題やからとか、ね、でも初めの人は面白いから勧めてたやん、そうですね、で面白いからで行った人が、うん、えこれ見に行ったけどほんまに最後まで見て面白かったわ、いやよかった、日本のゾンビ映画やったらもう毎回毎回ねとか思っとったけど、うん、でもこれ本当面白かったし、ものづくりする人は見た方がいいよとか、うん、映画好きだからこそ見た方がいいよとか、ね、ましては制作に関わってる人はもっと見たら面白いよっていうのがあったりとか、うん、あれって有名だから見に行ったんじゃないや、うん、最後の方はな、テレビでその地上波初登場の頃は有名だからテレビでやってるになるけど、そこに行くまでは面白いからとか、うん、そうですよね、うん、そのなんで共有したいとかがあったから行っとったんや、うんうん、それと同じで作家さんっていうのも、はい、だけど私が好きだから見に行って、うん、だからでもこれは分かるんよ、分かります、私だが好きだからぜひ買いましょう、これは違うん、違う、うん、うん、そう思うから、あの本当になんか有名な作家さん、本当に雑誌に載ってる作家さんとかは有名っていう基準でも構わないとは思うんですけど、うん、それはでも雑誌に載っとる全ての作家さんが好きじゃないと思うんですよ、あそれ、ね、この中でもなんかこうこのデザインしているこの作家さんが好きとか、はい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 、そういうのあると思うんで、だからカジュアルが好きな人になんかうちの服みたいなの見せてもなんかいや好みじゃないしってなると思うし、うん、そういう傾向ってあると思うので、うん、あくまでなんかこう皆さんの好み優先してほしいなっていうのがありますね、うん、まあそれはね、キューブリックの映画全部好きやって言うけど、うん、じゃあ全部でお前どれが好きなんて番号が決まるやんか、うん、ありますね、こっぱらの分でどれが好き、いやこれが一番好き、じゃあ一番おもんないわこれ、いやもっとおもんないあるよもあるし、だから好みやろほんま、なんかなんかブライスやってからになんかこうクレアのなんか服が一番の人もおったらなんかクレアどうでもいい人もおるやないですか、あおるよ、うん、もう それと同じでもう本当に好みなんか本当に好きなものを選んでくださいとしか言いようがないんですよね、いやだってね、あの、うん、クレアのことをあの一番好きやって言うとるけど、うん、見てない人いっぱいおるよ、うん、だってうちの店で一番真ん中のくるくる回るとこのくるくるのとこにクレアに違う服着せて置いとってワルツ猫さんのとこに来れたよかった、うわこのセットすごいなって見て、あそうや
クレアさん見たかったやん、どこですか、え目の前におる、えこれクレアっていうのはよくあります、よくあるっていう、それはもう日常です。結局服しか見てねえんだなっていうのが、うん、まあ、からあの服がアイコンとしてあってなんでしょうね。まあそういうのもあったりしますので、本当にもうあの有名じゃなくてもすごい作家さんっていっぱいいます、うん、いっぱいおるよ、うん、本当に。だからなんか単になんかそういうなんか表舞台のところになんか名前引っかかってきてないだけで、あすごくなんかいい作品作られてる方っていうのはたくさんいます。うん、ましてもうやイベントにも出てきてないような、 なんか地方でかちょっと作ってるような人もすごい人いっぱいいます。だからもうなんかそういうのをなんかこうイベントとかだけでもなくても、なんか SNS とかで見てこの人の服すごいな、この人が作ってるんやとかいうのをどんどん見てほしいんですよね。うん、だからもうその有名作家をこの人にまとめて教えてもらおうっていうのはちょっと違うっていう話、うん、だから本当に最近あった分で NHK でとかで、うん、まあ、いろんな美術番組、日曜美術館とか好きで見るんやけど、いろんな BT の美術手帳とかも好きで、まあ、美術関係好きなんでいろいろ見てますわ、うん、はい、それでやっぱり最近すごいよくできてるなと思ったのが、はい、ムンク展があったの東京で。ありましたね、うん、あれって、うん、結局ムンクの叫びを一番、まあ、見に行くんよ、知ってる分これやって言ったら見たい人多いですね、他にもあるんよ。でもあの展示ってすごくテレビで見たけ、うん、まあ、絶対お前 100% 言えるかってあれやけど、うん、時代ごとに並んでんのよ。あ画家として やってきた時代のだけ、うん、まあ、何年後何年何年何年、うん、で最後にムンクが出てくるんだけど、そこに行くまでの絵が全部飾られとって時系列ごとに歩けるようになっとんよ、うん、ほんだらすごく面白いんよ、うん、で結局でもあれをもしバラバラに置いとったらムンクの叫び見てみんな帰ってまうんよ。あ表に入った一発目に置いてた絵見ました、どんな絵でした、色何色でしたって言うて、うん、もう本当それになりかねんのよ。それはね、うん、だからね、うん、あれ嫌いなんよ。あだから文句展は嫌いじゃないよ、うん、だからなんかこう例えば、エジプトツタンカーメン展をとかあったら、ね、うん、ツタンカーメン あの、うん、マスクだけ見て帰るんよ。あでも周りのすごいの周りのもっとすごいんよあれ、うん、全部トータルで見てほしいっていうのは、ね、そうそう、その頃 あの製鉄の仕方とか、うん、この金はどこで取ってきたかとか、うん、でなんかその鉱物がどうなってるかとか、うん、あと地質とか気候とか風土とか、この頃 その何、文化がどうなってるかとか、うん、そのあるんよ。ペットとして何が飼われとって猫がもうおったんかとか、うん、そんなんがあるんよ。そうですね、だからもうトータルで、だからドールイベントにしたって感じ、そうそうそう、トータルで全部見て回ってほしい。だから、うん、混雑してる間はそんな全部じっくり見ていくとか無理やとは思いますけど、ちょっと落ち着いてからあの机の上全部空っぽにしてしまう作家さんいませんから、そういうのをなんかこうあの展示してる分だけでもなんか見ていって、うん、あこの人の服すごいな、それじゃあ次はこの人ちょっと早めに見に行ってみようとか、うん、それでいいと思うんですよね。まあ、なかその日に買えんかったら終わりっていうことはあるかもしれんけど、うん、でもそこで終わりっていうわけじゃないと思うし、ましてや関東に住まれてる場合だったら、うん、多分チャンスは何度もあると思うんですよね。だからなんか私たちみたいな地方住みやったらね、そうそうその時行ってなかったら次は3年後とかかもしれないし、ありえるもんなそういうのはあるんですけど、もう特になんか都会でお住まいの方はそういう感じでかちょっと余裕を持っていろんなものを見れてみるっていいなと思うし、だからその、うん、うちらからはおすすめの作家とか、うん、なんか有名作家どれがいいですかっていうのはないっていうのが、うんなんかそういうなんか私たちが好きな作家さんはいますよ。あおるよ、それはいっぱいおるよ。でも、うん、その作家さんを有名作家ですって押すのはなんか違う。なんか違うよそれ、うん、だからなんか好きな作家です、有名作家ですはなんか全然違うもんやし、うん、だって映画何好きって聞いたらみんなちゃうやん、うん、だからなんか有名作家だから押しますっていうのは言いたくないっていう、うん、それはなんか違うと思ってるんよ、うんなんかそれがなんかこうお答えしなかった理由ですっていう感じですね、うん、この質問に関しても前も同じこと喋って、まあ、今回はまたもう一度似たようなことが何度かあったんで、うん、そうですね、だから有名作家って強いて言ったら誰なんとかになってから結局私たちも答えが出なかったっていう、うんうん、別にな、ね、有名言うてもテレビに出てるわけでも何でもないし、うんうん、だってブライス好きの中でもすごい有名な名前言ったって誰それって言われることよくあるし、あります、うん、だからもうねえそん なんか地方住みの私たちがなんかこの人がねとか言うたってからになんか誰っていうのはよくあると思うので、だからもうそこら辺はもう本当に好みで選んでくださいということで、自分の好きなデザインとか色とか、うん、それをたまたま作ってる人がこの人だったの方が俺はええと思うけどな、うん、そうですね、だからなんか有名やから縫製が素晴らしいかって言ったらそれもわからない、デザインの方がなんか素晴らしくて出てきてる作家さんとかもあるので、まあ、あとはね、うん、有名作家って言われる場合の人でも正直、うん、あそういうパターンもあります、だって
うん、そういう方もおられます、ね、その一方でかいなんかこう手作業で全部されてる方もおられますけどね。これはね誰がじゃあやってるんですかって聞かんといてくれ、うん、めんどくさいから、うん、僕はなんかこれ作家さんとかはねおられますし、あごく稀に言ってるところをわざわざ上げてる人もおるけどね。ああまあ一着だけ試作はねまず一旦自分で、うん、それを大事に取って、うんそれも見たら分かるもん縫い目がちゃうから、うん、うん、まあまあその辺はね、そうそうそう、あの出来上がりの商品のだからなんかやっぱりイベントとかでか、ね、そのちゃんと塗ってる人と話しとるときにねえとかいう話になったりすることはあるんですよね。まあその辺はまあちょっと置いときましょう、まあ、ね。ねでまあ今回の話もこれでほぼ全部なんですけど、あとピピオタの靴の話ですよね。はい、あの去年の今頃ですよね、11月の末に出たあのピピロミリブライスね、ミリブライスのピピロッタなんですけど、うん、あの4連ストラップのシューズあったじゃないですか。ああピピロッタのミリ ね、はいはい、あのシューズって、うん、あのネオブライスと同じサイズやったんですよね。あれねあの、質問があったんやけど、うん、その見分けがつかんと、うん、他の分のドールと、はい、ほんで、どっちがピピロッタの靴ですかって言うんやけど、うん、よくよく考えたらね大きさ一緒なんよ。そうなんですよね、あれブルーミーブルームズベリーのところから流れを組む4連ストラップなんですけどね、僕はジェームアップルの靴がベースの形になってるっていういい形してるんですよね。でミリに履かせたらブカブカにならんじゃないって思ったんですけど、あのミリが靴下履かせたらちょうどいいっていう、うん、でまた ね靴が大きいもんやから安定しやすいっていう、そうそう、だからピピロッタの靴って実はミリサイズじゃないっていう、うん、そうですね、ネオ共用サイズ、ネオ共用です。だからなんかこうピピロッタ持ってる方おられましたら靴なんかネオの方にも使えますんで、うん、使えるんでこれはちょっとお得かなっていう、まあ、最後もうこれ小ネタやね。そうですね最後に小ネタ挟みましたけど、まあ、ちょっと、ね、質問が来ていや同じなんで実はっていう、そうそう、そうな、出た時疑問に思わんかったもんな、みんな私も疑問に思ってなかったので、質問受けてからあそういや同じやわと思って、そう並べてからかかと合わせてから一緒やねやっぱり一緒やねこれはっていうか、うん、そうやっぱり、うん、こうやってから並べてみるの大事やなって思ったりしたんですよね。まあそしたらなんかあんまり長話になってもいかないので今日はこの辺で最後までお付き合いくださりありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。